うわ、はじめましてですね。一番に並んだ回があったか、ここがいつもここです。あのガチオ収録の時必ずレインボートロフィーが出てるところなんですが、27回転投資1本オーザス、せっかくだからちょっと少なかったですけどね。どうだ、あー十分。おーおおお、やった、初めて引いた85,000分の1。おっしゃ、無双転生バトル直行便でございます。皆様ありがとうございます。やったるぜ。やったはい、しゃあブラボー。プッシュボタン出るかもしれませんよと。あ、出た、はい。仕上げましょう。よしよし、ということで昼食行ってきまして、私ですね、今回はですね、まあ見慣れないハンバーガーとですね、いつも通り美味しいラザニアいただきました。いや、ディレクターとですね、ラザニアに関しては半分こずつ、うん、仲良し小良しで、平らげまし、たいあるたい、あーどうもどうも、すごいすごい方がですね、今お声掛けしてくださいまして、シールを渡したわけなんですけども、あのさっきドヤリ席してみたいな言われましたんで、すいません、本当にご迷惑かけました。まだまだね、私は止まりませんので、いきますよここから。はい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 、まあ、緊張しますね。はい、またまた、はい、緊張したでしょう。あの1ゲームだけなんでね、結局もう集約されすぎなんだよ、もうここは。このまま AT のゲーム数と通常時のゲーム数で足して、まあ、2,000〜3,000とかいくんだればね、ワンチャン中身のトロフィー出したりとか店長カスタムしてくれてるかもしれないんで、分かんないですけどね。ああ、これ大丈夫でしょう、もう間違いなく、うん、誰か知らんけどユリアさんだったと思うんですが、24セット目に関しては、うん、まあ下みたいなのがあるかもしれないですね。よっしゃ、 OK。 でも今日はね、間違いなく夜うまい酒飲めますんで、何しようかなってもう今からもう考えてますから、あー、どうしようかな。昨日も飲んだんだよな、日本酒飲んだんだよな昨日。今日は日本酒はなし、日本酒はなしだからワインにしましょうかね。ワインということは赤身の肉ですね。赤身の肉ということはイタリアンですよですね。それから焼き鳥、焼き鳥にワインも合いますんで、白ワインね、赤身の肉にも僕白ワイン合わせますんで、そんなことずっと考えてます今日、うん、打ちながら。よし、よし、ラオウだ、大丈夫じゃね、うん、知らんけど。肉ここを越したいっすね。そしたら次30だろ。あ、でもまたラオウだな。よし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 、おい、いや無双ですわ。大爆発は次かな。ああ、やっぱり大激闘ね。ああ、32連ですか、ついに。いや、なんでここで中継ですよ、レアーク。いやー、1ゲーム連したいわけです私は。あっちい目を、あっちい目をくれ。
まだある。でここの第3離した時の終戦ありますね。はい、31連か、4104枚、もう十分っすね。トータルで私結構持ってますね、4700枚ほど。いきましょうか、ちょっとボイス上げます。いきます、聞きましょうか。お、ジョギド、ジョギジョギなんですけど、これじゃねえんだけど、演出が一応あるよ。え、これいただいた、いただいた。ということで、これ最終ゲーム第3ねじった時の抽選ですね。離した時の抽選を受かりました。いやー、北斗が、フィフティーフィフティーか。よし、オッケー、頑張ろう。色よいすごいね、ガチオ、もうすごいよ、もういや、もうファミリーパック以上です、もう詰め込んでます、もう私すいません。ああ、ありがとうございます。また戻りましょうか、じゃあね、さっきの状況に。まあ言ってもっすよ、89%の可能性が高いんで、やっぱ落ちちゃう可能性もありますから。すぐどうなんだろう、若干自信ないんだよな。いや、行きましょう行きましょう。一応ジャギも出たしね、 6% から 9% ぐらい、しごろで。よいしょ、よし、まず一発超えたい。動けよ。うわ、ちょっと怖いな。うわ、怖い、めっちゃ怖い。北斗レインボーでパンチなのに怖いっす、めちゃくちゃ。なんか終わりそうな気がしません？めちゃくちゃ。やっぱ終わったとしても十分なんですけど、頼むぞ。やらかしましたね。まあまあしゃーなし、多分89番単発だったんじゃないかなっていうところですけど、いや、よしよし、なんかオチがつきましたんで。今ですね、トータルで2723回転回して、初当たりが5回ですね。これはあのフリーズと1ゲーム連あったんでっていうところを加味すると、750なんで、通常ゲーム250分の1です、3回なんで。でも中段チェリーでしか刺さってないと。で、中段チェリーの確率が209分の1ね。スイカガスさんが68、悪くないって感じです。なんとも言えないです。で、ジャギが1回、ボイス、で出現したんでっていう、なんもわからんっす、こっち。この北斗めっちゃに人気ないよね。俺の列めっちゃ人気ないっすけど、背面稼働8割9割なんですよ。僕の列だけ奥のビレッジ街なぜか稼働してくれないっていう。さっきまで稼働されてたんですけど、あんなんだろうな、嫌かな。そんな今日は大声出してないですよ僕。差がないやつですね。535回転、天国の強水化。おお、何、うわって、何その顔、緑じゃんみたいな。何ですか、ダメですよ、さっき僕レインボーの北斗単発だったんで。これ一応300枚ぐらいですかね、まあまあ取れましたよね。あー、静かに。はい、5回見て1回ジャギなんでね、状態だけ見て、天国だったらやる、そのままじゃなかったらやめですね。ガチョウがですね、すごく重い腰を上げましたよ。はい、もう残り実践時間1時間です。まあ積もってたりしたらね、状況次第で延長もありだったんですが、まあ積もってなさそうなんで、ちょっと一回剣回って一瞬ね、一瞬というか一瞬
これ445ゲームだよ。やるか一回ラストダンス。あらよろしいでしょうか、これガチをあと350ゲームで当たるっていう。モンキーさん期待値ありますね。あ、じゃあ1レース、うん、ガチをやっちゃいますわ。好きな台なんでよろしくお願いします。今日ラストダンス飾らせていただきますのは大好きなモンキーター5でございます。はい、ということでもう最後の本日のデザートでございますね。大好物のモンキーター5いきたいと思います。よろしくお願いします。4周期目の266ポイントで、ゲーム数は449ですね。青か。一応今450ゲーム到達したんで、一応ライバルモードの示唆しましたね。青の、船券なんでちょっと弱いっすね、うん、やっぱあれですね。でガモン煽り2回やりましたけど、まあ多分うん、ライバルモード行ってないな。これはあのこれ露骨なんですけど、本気はあのまず50ゲーム消化した時に、ライバルモードをまあ当選していた場合はほぼ、黄色の船券で一番上にそのライバルモード当選していたキャラクターあの明記されますね。はい、当たりました。天井ですかね。はい、持ちメダルがまあ大体3900枚ぐらい。行きましょう。いやー楽しみだ。行きましょう。とりあえず赤がいいな。うわブルーか。うわーやばいな。このまま変わんなかったら多分ほぼ上2つですね。 AD シナリオ多分1、2になっちゃうんで、まあ、変わってほしいところですね。絶望ですねこれは。あ、とりあえずですけども天国までは見ます。あーダメか。はい、とりあえず B 以上。はい、これ今黄色じゃないですか50ゲームで、で浜岡でしょ。これ多分ライバルモードほぼ浜岡です。これでこれ100ゲーム50ゲームあったら100ゲームごとに来るんですけど、あやっぱ浜岡だね。これ多分222で来ると思います。さすがに強いこれは、うん、ね。ほらほら皆さん見たか、しかと見たか。モード B の天井でございます。242回転。あいよかっこいい。行きましょう。まあ本日ラストダンスになるかもしれません。この後一応天狗が回しますが、いやートップラップ。怖いよ、尻上がってほしい。ジャックチェリーとジャックチャンス目行きましたよ私は。諦めない。ここが転倒したら早めにアウトです。転倒しなかったら復活です。はい、もうちょっと長かったら復活なんですよ。残念。また B もういいって。あ、天国の可能性ありますんで一応一周期見ましょう。でこれ浜岡だったらもう一回やります。デジャブすぎる。そう、ここここほらガモじゃん。なんだよ、設定がいいとかはないよね。まあ 100% じゃないんでね、なんともですけど、ガモさんか、あの一番設定差があるあれですよ、ライバルモードですよ。天国3度目の正直。もうトップランプ白はやめて。よしよしよし、ここはもう大丈夫だね。はいはい、50倍以上尻上げていきましょう。これ上げていきますよ。これ
この周回パートを僕これで90ゲームか3回目なんでゼロですよ、レイアック。いや今日はちょっとダメだったかも、ダメなのかも、結局モンキーの日ではないのかも。うわーデジャブってんな、ただ単に 50% だよって、怖え、押せねえ。とりあえずカットイン、カットインくれ、ここに時計、はい、よしよしよし、誰でもいいよ。じゃあ道口の場合は濃厚なのかな、女カットインはこれ大丈夫だろう。ボーン、今のところ女カットインだけですね、まあ大丈夫だろう。そんなアホな、そんな、ここ注目、えい。若干減らしましたね、モンキーで。ですが最後ね SG ラッシュ、3回できたんでよかったです。ありがとうございました、失礼いたします。そうっすよね、まあ、多分ここのこの字だと思います。多分カバネリが3台にこの延々3台、ここでもう早めに決まったところなんで大丈夫かなといったところでございますね。今日はですね今までと若干変わってて、毎弱が稼働高くて良さそうな台もあるんですよ。でも並んでるかったらちょっと分かんなくて、まあ、今これハマってますよね。でここが、まあ、108分の1でレギュラーも申し分ないっていう、はい、ディレクターが最後の SG ラッシュ3回使ってくれたかどうかっていうところなんですけども、どうなんでしょうか、見どころないっすよね、あれに関してはない。はい、実践終了しました。まあ今日はですね、朝一、まあちょっとお口としてはビレッジのお口だったんですよね。まあどうしようかなと。ですが今までの傾向から、まあ今日打った北斗のとこですよ、カドッチョ、毎回レインボートロフィーが炸裂してたんで、やっぱそれはやっぱね取れるんだったら行くしかないかっていうところで、正直あの判別した中ではあの6ではないと思います。ですがなんとかですね今まで、北斗を打ってきた中で引いてなかったフリーズ、こちらの方が超炸裂しまして、ラオ昇天からのワンゲーム連北斗レインボー単発、うん、上乗せしましてね、まあ見どころある、一戦だったかなと思いますし、その後いい台がね本気で空いたんで打ったところをパッパッパッと働いて3回取れたんですけども生かせずっていうところでした。結果なんですけども、投資がですね、安いです、250枚5音でございます。回収が減らしましたが3501枚で回収のプラス3251枚と、本当にですねガチを企画を少し変えてから何か人が変わりました。出玉の大魔王みたいな、すごいです。私もうなんか打ったら出ちゃうみたいな感じだったんですけども、まあ最後はですねなんかこの気分的なものが良くなかったのかあだとなったのか、モンキーがですね減らしに来たといったところでしたが、もう存分に楽しめました。状況に関しましては今日はそのまあ若干朝予想してましたね、カバネリのところとかっていうところが並びがあったりとかしたんですけども、まあ、以前とちょっと若干違かったのがレインボートロフィーとかその店長カスタマイズをほぼしてなかったっていうところなんで、また次回まあいろいろとデータを集めながらどう攻めていくかっていうところになると思うんですけども、もうねあの左角の北斗は捨てた方がいいような気もしますし、常連さんも結構声かけてくれて最近なんか変わってきてるんですよねっていう、お声かけも結構いただいたので、本当に今日はフリーズいけてよかったです。だっていっぱい勝ちましたから、この後ですね言ったらもう夕方11時過ぎたぐらいなんで、この後神田帰るんですけど僕たちいいと思うんですよね、神田にいいとこあると思うんで行っちゃいたいと思います。また次回も乞うご期待、ガチョウでございました。収支管理アプリ P マネー登場。 P マネーには誰でも簡単に使える収支登録やデータ分析など便利な機能が満載。私たちもナビゲーターとして活躍中。
皆さんダウンロードお願いします。